はい、こんにちは。そこチューバーの八野誠でございます。今日もそこ犬の情報をお伝えしていきます。まずはですね、そこ犬やってる方、今すぐねアプリ開いていただいて、このピン止めしてあるところに500万そこね今配ってますのですぐに受け取ってくださいっていうのと、まだですねそこ犬やってない方、ぜひですね今すぐそこ犬登録していただいて、この500万そこですねもらっていただければと思います。登録しただけで50万そこはもらえるんですけれども、その10倍ですね、10倍となる500万そこを今先着200名ですね配ってますので、ぜひねこちらの QR コード読み取っていただいて、そこ犬登録していただいて、で登録した後ここですね、日本のテレグラムコミュニティのところ、ピン止めしてあるところをねいくつかめくっていただくと、この表示出ますので、これタップしていただいたらこういうね画面出てきますので、この500万そこを入手というところをタップしていただくと、残高の方にね500万そこを追加されますので、ぜひね登録してすぐに入手していただければと思います。はい、こちらがねそこ犬の登録 QR コードになりますので、こちら読み取っていただいて登録していただければと思います。はい、そして今日はですねいくつかお知らせありますけれども、まずはこちらですね、 NFT を購入した方に対して、報酬が配られましたということですね。正規のオークション計画と結果と計画、バイキングの皆さん待望の NFT エアドロップがそこ犬ボットの残高に無事送信されました。クローズドコミュニティのメンバー全員を慎重にチェックし、正しいウォレットアドレスを登録しました。ただし条件を全て満たすメンバーが数人いたため、一瞬女王に向けたジョークかと思いました。とはいえ全ては順調です。この重要な作業を先延ばしにするつもりはありません。皆さんにとってこれがどれだけ意味のあることか私は理解しています。ウォレットをもう一度確認してください。 NFT が入金されたウォレットと一致しているはずですと。オークションに関しては信じられないほど素晴らしいものでした。大成功を収め、コミュニティでの認知度が高まりました。150トンで入札された NFT は多くの関心を集めました。先ほども述べたように、私たちはこれらのトークンについて野心的な計画を立てていますが、コミュニティを活発かつ競争力のあるものにしていきます。1トンの象徴的な価格でどの NFT をオークションにかけるかはコミュニティの皆さんにお任せします。日付と会場をすぐに決めれば、このオークションは今週末か来週末に開催できるかもしれません。ワンワンと。はい、でまた NFT の商品を受け取っていない方もご心配なく、私に直接メールを送っていただければ私が直接お手伝いします。私たちの投稿に記載されている全ての特典があなたに完全に与えられますと、はい、いうことですね。はい、ということで NFT 購入した方ですね、はい、オークション期間中に NFT を購入したバイキング全員に残高に4億ドルのそこのボーナスね支給されますということですね。なので NFT 購入した人はね、そこ犬ボットの方の残高を確認していただければと思います。はい、でですね、日本コミュニティでも質問ありましたけれども、一つお伺いしたいのですが、 NFT 保有者の報酬はどうすれば受け取れますか、何か申請や紐付けが必要でしょうか、ということなんですけども、基本的にね先ほどもあったように自動的に振り込まれているはずですので、まずはね残高の方確認してください。でもしですねやっぱり4億入っていませんでしたよっていう方は、クイーンに直接ねテレグラムの方から連絡していただければと思います。はい、でですね、 NFT 持っている方への、まあ、特典というのと、あと今後ですねラグナロクというね10月中旬から末にかけてゲームがリリースされますけれども、そのゲームにね、NFT が必要ということで、 NFT 持ってない方どうすんのということで、 NFT 持ってない方にはパスポートというものがね、配られますということですね。そちらの情報を共有します。これらの NFT はコミュニティで私たちが持っている最も強力なものですと。それを買う余裕のない人々のために、私たちはすでにバイキングパスポートの作成を開始しています。パスポートは5種類、合計5000個あり、これはアルファバージョンとベータバージョンのゲーム内の人数を制限するために行われます。最も高価なパスポートは1000ドル以上かかることは事実ですと。ね、NFT があれば最も高価なパスポートよりも
価値がありますということで、 NFT ね、1000ドル以上の価値を出すために、まあ、こういうことをしてるんだと思います。ゲームがリリースされたら無料になりますが、パスポートも無料で抽選でプレゼントしますと、はい、いうことを、ね、書かれていたんですけれども、今朝ですね、こんな発表がクイーンからありました。コミュニティオブジャパンはあなた方の村に感謝の意を表したい。現在現役メンバーには最初から無料でゲームに参加できるようにしますということで、これ日本村だけの、ね、特典だと思いますけれども、日本コミュニティにいる人はもう最初から、ね、パスポートを無料で、ね、こちらは抽選って書いてあったんですけれども、日本村の、ね、コミュニティのメンバーに対しては、まあ、全員に無料でパスポートをくれるということだと思います、はい、なのでまだね、そこいぬやってないという方は今すぐね、そこいぬ始めていただいて、日本村に、はい、登録していただければ、10月中旬から下旬にかけて始まるラグナロクのゲームですね、これ無料で参加できるということなので、まあね、この動画見たら今すぐね、そこいぬ参加していただければと思います、はい。そしてもう一つですね、こんな発表ありました、はい、私たちのプロジェクトではコインのベスティングは行いはないことをインサイダーに伝えます。すべてのバイキングはすべてのエアドロップをすぐにウォレットに受け取りますということです、ね、ベスティングって何なのという方もいらっしゃるかと思うんですけれども、ベスティングですね、仮想通貨におけるベスティングとは、トークンを一定期間ロックアップ凍結し、プロジェクトの成長に伴って徐々にリリースしていくことです。トークンがロックアップされている期間はベスティング期間やトークンロックアップと呼ばれますということで、まあ、通常ですね、こういった暗号通貨ね、売り圧を、ね、下げるために、まあ、ロックして売らせないようにするという対策を取ることが多いんですけれども、そこ犬の、ね、エアドロップに関しては全くロックをかけないということなので、ね、まあね、これは多分皆さんを信じて、ね、すぐに売らないだろうっていう、まあ、多分思いもあると思って、まあ、こういうことするんじゃないかと思います。なので、まあ、20% がエアドロップで配られるという中で、ね、20% 全部にロックかけないということなので、これかなり、ね、思い切ったことなんじゃないかと思います、はい、なので多分、ね、この後、プレセールとかやって、多分プレセール買った人とかはロック期間設けられるんじゃないかと思いますけれども、まあ、それだけねやっぱり、初期に参加したメンバーに対して、ね、手厚く、ね、報酬を与えると、ね、優遇するということだと思いますので、まあね、皆さん、ね、上場したからといってすぐにこう売るというようなことを、まあね、まあ、中には売る人もいると思いますけれども、ね、まあ、なるべく勝ち欲して、やっぱり、ね、価格上げてから、ね、みんなでこう送り人を目指すっていうところがいいんじゃないかと思いますので、はい、ね、まあ、でもそれにしてもこの、ね、ニュースは嬉しいニュースですよね、はい、でさらにニュースは続いてですね、おかげさまでベンチャーキャピタルファンドと連絡を取ることができました。今日ビデオリンクを通じてベンチャーキャピタルと話をしましたということで、まあね、ベンチャーキャピタルからまあ出資を受けられるという目処が立ったということですね、はい、でまあ、クイーン多分嬉しかったんでしょうね。私は正直あなたの村を愛している。私はあなたに特別な注意を払わずにはいられない。あなたは何もかもが素晴らしい。あなたたちは小さなバイキングのようで絆がある。試合ではきっと素晴らしい結果を残してくれると思います、と、はい、いうことですね、はい、で、まあ、そういった中でですね、今朝ね、4時50分くらいに突然ですね、200名に、500万ソコだから10億ドル相当のね、そこが配られ、あ、100億ドル相当の、まあ、そこが配られたということで、今ね、まさに先着200名に配ってますので、ぜひね、まだ受け取ってない方は、はい、日本のコミュニティから受け取ってください。はい、でさらにですね、この時にですね、ちょっとこう、クイーンと会話をしてたら、突然ですね、まあ、私のツイッター持ち出して、まあ、たまたまね、今登録者が4444人だったので、ね、もし、ね、クイーンが目覚めた時、ね、私のこのツイッター登録者が4500人を超えていたら、ね、バイキング100人分の高額小切手を送ろうということで、突然ですね、今朝宿題をもらいましたということで、ね、これが、クイーンが目覚める時ということなので、まあ、多分ね、いつもだいたい3時4時5時くらいにね、夕方3時4時5時くらいに目覚めるので、まあ多分この辺かなということで、まあ本日9月25日の16時
頃までに、この私のツイッターのフォロワーが4500人を超えていれば、ね、高額報酬をまた100人分くれるということなので、ぜひですね、私のツイッター登録してフォローしていただいて、ね、4500人超えた暁には、ね、皆さん100人分ですけれども高額区切ってもらえるそうなので、ね、今すぐ私のツイッターフォローしてご協力していただけると、ね、皆さんにも、ね、高額区切ってのチャンスがありますということなので、ぜひ、ね、ご協力いただければと思います。はい、そしてですね、最後にお知らせになりますけれども、またまたですね、イベントをやりますと、ね、今週末9月28日の土曜日にですね、八野の報酬付きのイベントですね、はい、やりますので、ぜひね、9月28日、まあ、朝ですね、予定開けといてくださいっていうのと、まあ、詳しく、ね、詳細については日本のコミュニティでまたね、お知らせしますので、チェックしていただければと思います。はい、ということでね、今そこ犬本当にね、今来月のゲーム、そして年末ですかね、上場に向けてかなりね、今急加速しているね、その中でもこのね、そこ犬のトークンですね、もうかなり配りまくってる、ばらまきまくってる状態なので、これね、多分10月ゲーム始まるともうね、そこトークンのエアドロップもかなりね、そこを打つんじゃないかと、なくなるんじゃないかと思いますので、もう本当にまだやってない方は今すぐね、こちらの QR コードを読み取っていただいて登録していただければと思います。はい、で登録したらすぐにね、日本のコミュニティに行って500万そこをね、ゲットしていただけたらと思います。先着200名なのでね、本当にこの動画見たらすぐに登録していただくことをお勧めしますと。はい、で詳しいね、登録方法、遊び方についてはこちらの動画で解説してますので、こちらの動画見ながら登録していただいて、ね、はい、今すぐそこ犬を始めていただけたらと思います。いつも動画をご視聴いただきありがとうございます。今回の動画が良かったよ、ためになったよ、役に立ったよという方は、いいねボタンをお願いします。また、このチャンネルでは無料でもらえる暗号通貨情報をお伝えしていますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。